なんかこれ、あれですね。やってますね。まず、A の方、パッと見ると上の方にこうやって上がってるんですけれど、B の方よく見ていただくと、まずベロがちょっと下の方にありますよね。これ、患者さんってよく、あーって開けたとき、最初ベロの位置わからないので、A のようになります。で、だんだんベロとかトレーニングしてくると、動かし方が分かってきて、いい位置に入れ出すんですね。これまさに B そんな感じです。で、あと焼いたところの、引き締まり具合とかを見てるんですけれど、方外球ってこのアーチ作ってるところあるんですが、このところがこう斜めにこうなってんじゃなくて、ちょっと縦型になってるんですね。これ張ってんのかなっていうような印象はあります。つまり、A に見せかけた B。正解です。